俺にはさ、世の中で2つだけ許せないことがあるんだぜ。何だったかしら、それ。一つはウインカーを出さずに曲がってく輩だろ。もう一つは？もう一つは干しぶどうさ。そのウインカー出さない人、頭から火つけるのって条例で OK だっけ？それはキューボ、OK だぜ。OK？やった、ちょっと綿班に買いに行ってくるわ、灯油。キューボは過激だな、相変わらず。それだから好きだぜ。ウインカー出さないやつに人権はないわ。人権なんてないよな。ない。パヤパヤパパヤパヤパパパヤパパヤパヤパパヤパヤパパパヤパパヤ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 パパヤパヤパパヤパヤパパヤパパパヤパヤパヤ。